こんにちは。こんにちは。どうぞ。はい。どうしましたか？昨日から喉が痛くて熱中も少しありまそうですか。ちょっと口を開けてください。風邪ですね。2、3日すっくり休んでください。明日から BTC センターへ出張しなければなりません。そうですか。今日は薬を飲んで早く寝てください。はい。それから今晩はお風呂に入らないでくださいね。はい、わかりました。さあ、お大事に。どうもありがとうございます。